ジッピットチャンネル始まりました。ケントでーす。下です。今日は子宮卵巣摘出手術の傷跡とかね、術後のお話をしたいなと思います。はい。トランスジェンダーの子宮卵巣摘出手術は術式が3つあって、まあ、切開法、お腹を切るっていうやり方と、あと内視鏡、腹腔鏡とも呼ばれますね。機械のメスを使ってお腹に穴を開けてモニターを見ながら摘出するっていう方法と、あと膣式っていうやり方で一切傷が残らないで子宮口を開けてそこから摘出するっていうやり方があるんですよ。僕らがやった回復法が一番シンプルなやり方なんだけど、痛みが一番強いって言われてて、僕の友達にもいるんだけど、帝王切開した人と傷一緒だねとか言って、あ、恐ろしいみたいなまあでも傷は一緒ですけど、意味はやっぱり違いますよね。そうね、それは全然違うよね。僕らは戸籍変更するためにやらなければいけなかった手術ですけど、出産とかってなってくるとまた全然話が変わってくると思う。そうだね、妊娠してる状態かどうかっていうのも全然違うよね。帝王切開さ、ちょっと詳しくないんだけど、僕らと同じ横に線がある人と縦に線がある人っているんじゃない、あれってなんか違いってあるのかな。あるんじゃないですかね。医師の方針とかもあるのかな、痛みの差とかも結構ありそうだよね。あると思います。帝王切開で同じ感じで傷ありますみたいなコメントいただくこともあるじゃないですか。だけど話聞いてると、トランスジェンダーの手術の方に比べたらこう痛みが強そうなイメージがある。トランスジェンダーの手術で付き添ってお手伝いとかしてると、割とさ、術後の1日2日3日ぐらいまでがこうマックス痛くて、そこからこう痛みがかなり激変してくるっていう感じだよね。で、6日後ぐらいに退院するんだけど、その後観光行くとき結構みんな歩いてるよね。割と象乗ったりとか、お土産買って歩いたりみたいな人多いよね。翔ちゃんどうだった？実際僕はやっぱ最初歩き始めはかなり痛かったんですよ。自分の歩く振動ですら痛かったし、体まっすぐにできないし、しんどかったんですけど、でもこう日に日にやっぱ回復はしてって、退院する頃にはもうほとんど痛みがない状態で退院はしたんですけど、街とか行くとやっぱ段差あったりするじゃないですか。そういうのは痛かったりとか、長時間1時間2時間3時間ってお土産買ったりとかで歩くと鈍痛、あ、ちょっと体しんどいみたいなのはありましたね。ちょっと熱持って腫れてきたなとか、なんかそれはあったよね。そうですね。確かに3日目ぐらいまではみんなすごい痛そうで、そこから徐々に徐々に減ってって、10日後ぐらいにはもう日常生活全然普通にやってますっていう感じな人が多いな。そうですね。本当に痛くなくなったみたいなってどのぐらい？もう全く痛くなくなったのはもう帰国の時ですね。ああ、じゃあもう本当10日目とかな。僕ね、帰国の時はちょっと違和感あって突っ張る感じ、痛いとかで我慢できないような感じじゃなくて、全然日常生活大丈夫なんだけど全力ダッシュはできないなっていう感じで、帰って1、2週間ぐらいしたら本当にケロッとしてて、ランニングとかはいけるなっていう感じだったね。帝王切開の人と比べるとちょっと帝王切開の人の方が痛み強そうな気がする、ね、そうですね。入院6日間あってさ、その間にこう寝たきりな期間あるじゃない、途中から歩けるようになるんだけど、その寝たきりの期間にもちろん子宮卵巣も痛かったんだけど、背中のさ、その腰の下の方がすごい痛かったの、針で刺されてるみたいな、で、ああ、もうなんか子宮卵巣のダメージってこんなに刺されるように痛いんだと思って、しかも背中の方が痛かったから、なんかもう今まで感じたことがない痛さで、もう寝れなかったの、今すぐ横にしながら腰痛いなと思って、なんか刺された痛みだと思ってたら、歩くようになった時にナースが、あ、ケントなんかついてるよとか言って、あの心電図のパッチのね、金具がついてて背中に刺さってたのそれは痛いね。そう、ずっと指圧なんかボタンがずっとやっぱ子宮卵巣の手術の痛みかと思ってたら全然違った。もっとなんか外傷的な超ウケるよねそこからね、すごい楽になった、タッチ取れてから僕はそういう痛みとかじゃないですけど、術前に検査するじゃないですか、その時は何の異常もなかったんですよ、なんですけど、取ったら右の卵巣に腫瘍があったって言って、袋に入れて持ってくるじゃないですか。で、持ってきた時に、翔、お前右の卵巣に腫瘍あったぞって言われて、でもケラケラ笑って出てったんですよ、え、それは腫瘍って何があったの？ポリプちゃん？ポリプちゃん？ちゃんって何？いや、なんか腫瘍を可愛く言おうっていう月刊なの月刊
いや、ポリープだったかはちょっと分かんないんですけど、うん、でも悪性ではないよって言われました。あー、じゃあでもポリープちゃんじゃん。ちゃんって何よ。でもそれなんかラッキーなケースよくあるよね。ありますね。特にさ、トランスジェンダーなんか子宮卵巣の検査行きたくないんですよ、うん、手術前とかってホルモン注射やってる人が多いから、うん、見た目が男性に変わっちゃってて、でも ID は女性のままみたいな、産婦人科とか異常があっても本当に行きたくなくて、そうですね、分娩台に乗りたくないんじゃない、うん、説明しなきゃいけないし、うん、だからなかなかね、病気の発見が遅れるっていうリスクもあるよね。ありますね。だからよくいるよね、全然腫瘍とか、腫瘍ちゃんとか、うん、ポリープちゃんとかあるのに気づかないで手術して実はあったっていう人、うん、いや、ラッキーだよね、それは、ね、そうですね。全摘だからね、全部一緒に取っちゃうから、うん、その痛みはなかったの、腫瘍ちゃん。なかったです。あ、そう、まあ、気づかないよね。そうですね。ホルモン注射打ってなかったら痛かったのかもしれないですよ。ああ、確かに。あと時間経ってさ、うん、何か悪さしてくるかもしれないから、うん、ね、よかったよね。そうですね。今どうですか、10年経ってこう古傷が痛むみたいな。全然ないですね。僕も全然ない。なんかもう取ったこと忘れてる、うん、よくあるのがさ、あの子宮卵巣のこのぐらいある臓器がなくなったら腸がずれてなんかこう腸閉塞とかなんないんですかみたいな。リスクとしては腸閉塞のリスクはなくはないと思うけど、うん、今のところトランスジェンダーで腸閉塞になりましたみたいな、きっと聞いたことないね。ないですね。だからあんまりこう臓器が落ちてるとか空洞が空いてしまってみたいなこともないし、うん、あるかないかっていうのがあんまりね、イメージ湧かないよね。そうですね。ホルモン注射しちゃってると生理も止まっちゃってる状態だし、だからね、そんなに取ったか取ってないかって分かんないんで、傷見てああ取ったんだなって思うけど、うん、もちろん傷は残るんだけど、下腹部の傷ってそんなに見ないから、うん、パンツに隠れちゃうからもう忘れちゃうんだよ ね。なかなか人に見せる時もないし、うん、傷残ってる？いや、もうほぼ分かんないです。あ、嘘、うん、傷分かんない、うん、僕がケロイド体質っていうか、うん、多分肌が黒くてジグロなんですけど、これメラニンの吸収度が強いっぽくて結構はっきり残っちゃってるな。じゃあ僕アトピーだから、うん、ケロイド体質かなと思ってたんですよ、うん、なんですけど全然綺麗になりましたね。あ、本当、うん、でも個人差あるよね。だって同じ先生だもんね、12年前ぐらい、うん、同じ時期にやってやっぱりね、個人差あるから、これ傷跡どうなりますかとかケロイドになりますかみたいなのって結構ね、体質によって変わるから、あと痛みの差もね、もう何とも言えないんですよね。だから傾向としては帰国する頃には日常生活できないとかそういう感じではないから、うん、個人差あるけど日に日に回復しますよって感じかな。僕らはね、切開法で傷が残ってますっていう話したんですけど、府内でもその術式って言って傷が一切残らなくて、やっぱりその痛みも少ないって言われてる術式でやってる病院もありますんで、詳細概要欄に貼り付けておきますので、ぜひチェックしてみてください。はい、オペのね、あの密着取材とかやってますんで、うん、ぜひ参考にしてください。はい、ということで GPT チャンネルでは元女子の日常とトランスジェンダーの治療情報配信してます。ぜひぜひグッドボタンとチャンネル登録お願いします。気にして、え、そんな脱いじゃん、そんなこのカメラアウトしないで脱いじゃん。あ、わかんないね。あ、すごい薄いわ。あ、ケロイドだよね、多分ね、うんうん、体質が、うん